今準決の1回戦かな、うん、の、早稲田の3戦目で、 1P 側が M 大佐の山崎、連打してた瀬田さんがアンディを選ぶリセット、アンディの方がいいなんでマリで出たんだよじゃあ相手を見てた相手を見てた相手を見てても違くないっすか山崎マリ、さあこれどうすればいいのか僕はわからないお山崎の意志の長さに対して何どうすればいいのか僕はわからないさあ山崎の点数が当たる、おただ球体育当たってスパイダー追い打ち、マリリードが守りきれるキャラではないのでまだなんとかしたか、いやー安い許された許されたが山田が P ゲージ危ない、これは危ないですよね。残り15でこの大ダメージ格差はかなり痛い、多分追い打ちまで決めてくる、30ヒット、いやー厳しい、あーコンボ食らってまず一本取ってくるのは F 谷さんの山崎、なし今もスイッチはなしかな、 CC のコンボ減るな、エビスカイはガウス結構取られる、マリ側が P ゲージが消えてしまう、赤になった瞬間にゲージが消えた、ほらガー漏れて今度は許されない、中段通ってああこちらに食らって最後は 2D 勝ったのは F 対3の山崎、次これマスコット宣言のチョンシュとキチソンさんの本譜、太田さんの山崎と源氏さんのアンディ、源氏さんこっち来てる、向こう、おい、いやーひでもだかたしたな、いやさすがに2回目許されません、あのねあのくぐった後に B はね結構漏れるんですよね、最近使ってなかったんでちょっと撫でてると結構ねあれなんですけど、さて太田さん源氏さんチーム対吉村さんウエスさんチーム、はい、先出しは源氏さんだそうです、はい、あじゃあえ、ないない、どっちが後出しなの、後出し向こうなの、じゃあ先決めてください、後出しなのにはーいって言ってましたけどまあいいや、源氏さん後出しなのに手挙げてましたけどまあいいや、 1P 側源氏さんのアンディ、2P 側吉村さんの本譜、さて吉村さんなんか最近本譜使ってますね、前は兄貴だったんですが、あ兄貴つっても2人いるのか、あのテディじゃない方、テディじゃない方、あのね青い兄貴の方ですね、さてこの組み合わせ、本譜は定石を潰す技がないんで非常にやはり飛ばないで勝負していきたい、2試合当てて AC フェイントから投げて追い打ち、
上先へ。さあやはりゲージあるときは上先からリターン狙っていく。追い打ち、ガーキャン取って追い打ち、しっかりしてる。財源が投げた、わかんないよ。しかしあとはじっと我慢の子、ガード仕切った。一本取った、キツノ本風。さああれ飛び道具抜けます。健康石火のチーね。しかし連打してしまうと当たる前に当たってしまうので、証券証券リードしてるアンディ側、セーフティーリード。タジガがしかし飛び通る。本譜はね、あれ当たってからなかなかいい連続技がないんですよね。やってない、確かに三影拳でしたね。空破弾、ボタンを間違えた様子。ジャンプ通って、でさあ追い詰めていく本風側、ラッシュをかける。しかしアンディも投げた、体は入れ替わったが、あっ証券飛んだ。いやーいやー、こっち3へ。一応本譜のジャンプ攻撃の先端当てからは着キャン天候石火の血とかつながるんですが、まあなんかあんまりって感じなんですよね。そこまでする必要があるのかどうか。はい、台車通りますよ。2C AC EBC、 やはり一旦リード取っちゃうと、おっと昇竜を積んでのところでガードに変えた。抜けた、読んで追い打ち。あれを見せるとなかなか必勝を見せられません。証券証券、この前なら大丈夫だろうと打っていく。証券着地をしっかり勝った西ガーキャン必勝。 SC から消費を出すが削れない。勝ったのは源氏さんのアンディ。本譜はねジャンプ攻撃の先端当てからのコンボ選択悩むんですよね。一応着キャン電光石火の地は当たります。もしくはもう上酒で安定取るのがいいんじゃないかなと思うんですけどね。もうまあ打点高いとちょっとつながんないかもしれないですね。はい、さて 1P 側太田さんの山崎、 2P 側ウエスチョンシュ。顔ぶれ勢の新色がやばいですね。 RB2 くれてやんよって感じなんですけど、 BBC さあ若旦殺しを積極的に仕掛けていく。やはりこういうキャラ、ワープから幻惑して点滅してるけど、あれ無敵ないですかね。裏から前陣受け身狩りに行って、さらに攻め継続して BB こすって一気に若旦殺しした。やはりこう長州ばかりはちょっとやってねえと。合い口に西がかった、迅速回しとりあえず置き攻め1回転で投げられんじゃねえかと、そういうことです。勝ったのはウェスチョンシュート。しょうがないっす、あれはもうしょうがないっす、しょうがないしょうがない、全員が通る道なんで、あれは。さて決定戦、源氏アンディ対ウェスチョンシュ。
アンディ対チョンシュ。あ、王子がいね。うん、どうなんですかね、チョンシュ、アンディは。まあまあね、さて、あ、いつの間にか試合始まってる。いきなり1本リードを取ってるのはチョンシュ。翔拳空中から現れて飛んで翔拳残影出し切った。しっかり反撃の西裏飛んで、おっ、できる。しっかり上下げで返していく。しかしあの技確か無敵なかったはずです。あんのかな。まあ普通に2周に負けてますからね。発生までは無敵あるかもしれないですけど。さて1本取ったウェスチョンシュ投げてから昇竜で暴れて表裏BB から2C で反撃。飛び危ない。さあ飛び道具の性能が全然違います。 BBC から表 BBC ラインを使ってあれこれと幻惑して体力リード取ってるウェスチョンシュ側。さあアンディ追いかけないといけないが迅速刺さって裏。勝ったのはウェスチョ、キチソンウェスチーム。はい、決勝戦。三決やんなくていいよね、時間も時間だし。はい、エイアニ君、タマキンチームとこの名前さまあいいや、タマキン。あ、伸ばすのがポイントなんですね。吉村さんと、マスコット宣言チーム。何がマスコット宣言だよ。めちゃくちゃわからんことしてんじゃねえか。はい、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 はい。はい。試合よりジャンプが大事。玉金山崎。はい、決勝戦 1P 側玉金山崎。まあ F 谷さんなんですが、ジャンプ垂れてんですから。 2P 側が吉村本風。さて本風山崎、結構これ本風やれるカードですが、山崎はもう結構めんどくせえはずですが、歩いて2C 通って、さあ LC、BBC、 やはり 3C は短い。 8C とかで、まあやっぱり安定させるべきですかね。ラインから行く地中段ガードして押し付けるガーキャン。追い打ち、受け身が取れません。追い打ち確定。戻ってきて適当に連打してるっぽいが、ダッシュから追い打ち通らない。ジャンプ A で空対空、そして C ヘビと、まあやはり光った山崎にはね、ほんと警戒しないといけないですね。まあ僕もさっき爆捨て出なくて食らいましたが血が当たって C 中段ラインに戻ってきたところ、黄色チーン。さて勝ったのは玉金山崎。
まさにエフタニ無双。ああいう展開になると台の4を読み合い山崎超有利なんで、まあ、やっぱりねしょうがないんですけどね。さあ 1P 側 A アニ君の前、 2P 側ウェスチョンシュート、着地を ACA、 さあ AC から AC つながります。この前はね受け身を勝ってダッシュし、やはりリーチ差がかなりきつそうなこの組み合わせ、飛んで押し付けていくのは暴れる。それはしっかりちゃんとしゃがみガードしてますね。足元当たりますよ。くぐって BBC 迅速、裏から迅速、さあゲージあるとこれがある。ちょっと早かった、ちょっと早かったですね。フルヒットしなかった、まだ分かんないよ。これ着地を、着地つきないんですよそれAB から迅速種蹴り、さあ分かんないよ、暴れていくワープ、分かんないっす、分かりません。さあ最後のワープの技、あれガードされたらワンチャンあったけど、とりあえず1本取ったのはウェスチョーンシュート、ジャンプ C から BB 滑らせ B、 飛んで AC 龍炎部、さあもう前の強さを全面的に出てるぞこの試合。おじゃあ 2B、 え 2B で対空取れんの、まあ、たまたま当たってない感じですけど、さあとにかく暴れてくれと攻めていく。ガーキャンは多分昇竜じゃないです、波動ですね。跳ね蹴りいい技だな、ガードして、しかしまだワンコンボ与えば分かんない、投げに行ったところ AC 龍炎部で暴れてと、あ下がった、しかし追い打ちない、ライン逃げましょう、ラインに逃げて、ラウンド、さて飛び道具を打って相手を動かそうとしているのはウェスチョンシュ、跳ね蹴り強え、この技強えバカじゃねえのなんだあれ。さて、いやだって置き攻めになんないじゃん、最速で裏は置き攻めになんないですかね。さて上下げから龍炎部で生きる、くぐって AC 龍炎部ディレイが当たる、きついきついと漏らしているが攻める姿勢は絶やさないウェスチョンシュ、もうガンガン消失パナしていく、立ち絵2C 受け身狩りして、これもしっかりガード過挑戦、勝ったのはエナニ君ということで、優勝したのは、エアニ玉金チーム。エアニ玉金チームってすげえな。はい。つうことで、優勝コメントどうぞ。はい。玉金。今日は日本各地から遠征勢がいっぱい来てたんで、いい大会だと思います。玉金。何何何、あはい、優勝商品、優勝商品なんですか、札幌勢のパパスパシかな、えさ、ん、タマキン、タマキンが、タマキンが画面8、札幌ソフトと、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 お、お、じゃ、じゃあもうこれと、と、クマカレークマカレークマクマ、辛口、クマ出没注意、クマカレークマが入ってる、これは、はい、お酒、
はい、熊カレーと、これ何ですか？熊カレーと、札幌ソフト。あ、焼酎。こんなんあるんだ。が優勝商品でしたと。はい、おめでとうございますと。はい、そんなわけで今日の結果発表、勝利したのは1位、2位、ヤニ君チーム、タマキンです。タマキンです。タマキンです。2位が、マスコット宣言ことウェスチョン州とキチソンホフチームとなりましたと。金曜日はですね、1週目が無差別大会、3週目が無差別ランダム 2-on-2 と、火曜の2週4週がランク分け交流大会になっておりますと。日曜が、日曜夜7時から毎週、初級者大会やっておりますんで、皆さんねぜひ来てください。今日はね熊本から札幌まで来てるんで、いやーすげえゲーセンだな。いやー、やっぱ RB2 ワールドワイドだわ、日本国内ですけど。まあそんなわけで、じゃあ締めますか。2月15日、RB2 ランダム 2-on-2 これでとりあえず終わりです。お疲れ様。